なんかいっぱい定期的に入れ歯が出てくる。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。さあ、てことで11階に行きますか。新たな階へ。次はどんなとこかなぁ。11階。あとどんな感じの場所？水がいっぱいあるところとか。ん？あった？なかったよね、そんなとこ。はい、11階。あとちょっとで埋まるよ。マジックフロア？マジック？手品？ってこと？かな。そこはまたなんか、デザートって言って、砂漠やったように、ペンとかのマジックかな。違う。なんか文房具系みたいな。早く早く。あれは何？何の形にも見えんねえけど、よくわからない。マークではよく、何あれ、手錠。その辺のは別にあ。やっぱ手品系か。なるほどね。かわいいような気がする。この回のお化けはそういう感じなんで、ね、なるほど。今まで特に性別わからんかったけど、女の子っぽい感じやね。一通りエレベーターホールを荒らした後、隣の部屋に。この部屋は一体、あ、これなんか、切断マジックみたいなのするやつやね。怖い怖い。あの子回転させられる。え、なんかいっぱい出てきたよ。いっぱい出てきたよ。へえ。なに？なんか出てきた。宝石や。なるほど。別に敵の攻撃とかいうわけじゃないんやね。これは一体何の絵なんだろうか。ん？なんかこの、何の絵なんやろ。よくわからんけど。ん？布団を剥がす。いやー！く、雲ー！雲ー！これは何？扉？あ、扉やね。上に何か。これなんかできるんかな？なんか今ボタンのマークで撮った？あれ？気のせい？あ、ほらほらほら。どの辺？この辺？あ、違う、扉やった。こっちの扉やった。ちょ、待って。とりあえずこの部屋いろいろ調べていこう。なんもない？え？あ、これハートが出てくるとか。あれ、ハートじゃない？もしや、リンゴ？こっちにも行ってみよう。洗面所や、洗面所。お、あれはお化けじゃね？おびー！え、爆弾。なになに、罠？やめてよ、そういうの。え、やっぱり、あれ？その、なんやったっけ？マジックフロアっていうだけあって、罠的なものがいっぱいあるの、ちょっと。くだらねえ。超絶くだらねえ。びっくりした。なんで点滅しようんやろ。あ、これは。あ！ですよね、やっぱり。ってことは、グーイージ。よいしょ。グーイージに引っ張らせて。邪魔邪魔。あ！え、制限時間あるんすか？聞いてないんですけど。え、ちょっと待って。よいしょ。は、間違えた。よいしょ。これで、おーっと。もう速攻で反応した。これは？テレビ？紙芝居？おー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 おお、なんかいっぱい。定期的に入れ歯が出てくる。で、なんかめっちゃ、気持ち悪い。さあ、そして、あとは、
この上のやつめっちゃ欲しいんやけど、ゲットできないんすかね。あの、なに？めっちゃびっくりした。来ないで。痛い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 。くっ。いいよ。ねえ、中身は中身。痛い。てい。でも、こかすことしかできんくない？こいつ。は。いいよー。てい。ねえ、これ以上なんもできんくない？別のとこ行くしかないんかな。え？ほう。これは、逆さまの世界。あ、ハートあるやん、ハート。おお。あ、マジか。マジか。実際に重力が変わっ、待って。これは混乱するやつ。なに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 。うい。戻してくんかーい。ちょ、は、なに？うるさいよ。うるさいよ。この部屋にはもう何もないの？これ何？なんか、プロペラ。出てくるのはお金だけか。いた。いた。あ、なんかスイッチある。ほら。ん？なんか動いたけど、何？あ、扉？え、扉じゃない？違う？え、違うかな？なんか、あとあることない？あ、ほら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 。またか。だって、君も。よし、オッケー。いきます。潰されないように。いきます。なんで魚？どうして魚が出てくるの、ここで。あ。イェーイ、ハートー。違う。おー、なんかいっぱいハート出てきた。嬉しい、満タンや。なに。こい。なに、どうしたの？キャー、ちょ、助けて。助けてー。なんなの、君。ちょ。怖すぎか？痛い。この魚を、は、いやー、助けてー。魚どこ行ったの？食べたの？なんか次々魚出てくる。やっぱりこれを、あいつに、あ、やっぱりそういう感じ？でもどこ、にゃー！引っ張れる場所とか別にないよね。ぶつけて、ひたすらぶつけてやっつけるんかな？は、どう？次の魚。でもこれって混乱するだけで終わりじゃない？やっつけれんかな？ダメージ与えれとる？近づけば食べられてしまうので、ひたすら魚を取っては投げるを繰り返すが、わからんな。これの繰り返しなんかな。で、あの子たちどこ行ったっけ？こっち？あ、鍵がいる。え？鍵がいる？どこ、ここでゲットするってこと？結局倒すしかないみたいということで。え、やっぱりやっつけんといかん感じなんかな。この隙になんか、あの中に鍵があるとかそういうこと？で、こう、ピヨってる間に、わからねえ。
まだまだ攻略に時間がかかりそうなので、恒例の質問箱の質問に答えるコーナー。今までアップロードが途中で終わってしまっている動画も、あゆなさんは最後までクリアしているものがいっぱいあると言っていましたが本当ですか？また本当ならどうして途中から編集しなくなるのですか？面倒くさいからです。前回も言った通り、1時間の動画を30分以内に収めるという作業を普段からやっていますが、これがクリア間近になると敵も強かったり謎も複雑だったりと、3時間超えの動画などもザラにあります。自分がゲームをしているなら編集の時思い返しながらできますが、人がやっていることなので一通り見る作業だけで3時間かかるということになります。またあゆなは編集をしないので、編集点というものを考えず喋るので、カットしようとする場所で話していた雑談の続きをどうしても進行上使わなければいけない場所で蒸し返したりするので、必要以上に編集に時間がかかってしまうのです。つまり面倒くさ。私は一体何を。あ、質問の答えでしたね。一つのソフトの編集が終わる前に次の魅力的なソフトが発売されるので、そちらを優先するうちに編集が後回しになっての繰り返しで、未だに完結まで編集できてないソフトがあるわけです。そのうち完結させようとは思ってますので、気長にお待ちいただければ幸いです。そうこうしているうちにゲームに動きがあったようです。グーイージの出番とか。へえ。なになに、なんかよくわからん展開になった。今のどういう状態やったんやろ。これでグーイージ食った。あ、なんか、何？え、なんか出て、なんか出てきた、なんか出てきた。ちょっと待って。あ、なんか中にハートも出てきたけど、ちょ、浄化された。あれ？なるほど、呪われていたのか、あいつは。イエーイ、鍵ゲットー。ふぅ、やったね。じゃ、これでやっと、こっちに進んでいける。ふう。この世界の鍵ってめっちゃ輝いとるよね。ゲットした時だけじゃなく、あの光がものすごく気になるけど、別に何でもない。おお、びっくりした。ハート出てきた。ハート大事。よし。ん？あー、またしても。マジックショーの開催？めっちゃなんか、おちょくられるんですけど。なんか、なんかあれ、入れ歯ついとるよ。ストローに入れ歯ついとるよ。あ、これなんかある。うわー。逆にお釣りいっぱい出てきた。イエーイ。てか、お菓子もいっぱい出てきたよ。めっちゃいいね。これは？いいよ。確実に何かがある。よいしょ。あ、スイッチ。何？あ、なんかいろんなものゲットできる？ちょ、待って、私え、早くね？あ、じゃあ、ここにルイージ待機させとって、グーイージで、ペカン。え？いや、早っ。え？え？早っ。いや、早すぎか。よいしょ。イエーイ。やった。とりあえず宝石1個ゲット。で、次、こっちのお金たち欲しいけん。よいしょ。よいしょ。お金。あ、上は鳥やった。こっちか。
ルイージ。そして、ルイージ。よいしょ。ふぅ。下何あれ。ちょっとよくわからない。よくわからないから取っておく。何何やったんやろ。わからん。進もう。え、鍵がいる。え、どっかに鍵。え、どこ。あっこなんか光よる。あれなんやろ。切れ目みたいなのあるよね。え、待って待って待って。もしかしてこの辺にあったりとか。しない？違うなぁ。え？なんだ？何かしらいろいろと吸い込んでみて、鍵、鍵はどこにありますか？あの辺なんか、いや、何にもならない。この、いて、この辺は？ん？なんか誰かの声が。あ、お化け。あれ？お化けん？これに何かあるの？ん？なるほど。ここ。おー、扉。ありがとう、お化けん。なんで急にヒント言いに来てくれたの？何この部屋？あ、どういう状態？水？なんか封印されとる。あ！また布や。そして？またなんか出てくるよ。ホラーキッ。え、どこ行った？え、中入ってったんですけど。もう一回？え、違う？ちょっと待って。あ、出てきた。出てきたけど。速攻でなんかここ入ってくんやけど。やめてよ。出てきて、ちゃんと。おい。おいおい。もしかしてルイージ。きっとそういうことや。ということやから。ここで。はい。そして、下に、待機している、ルイージが、ちょ、待って。あー溶けた。ルイージ溶けた。ちょ、待って。はい。下に。あれ？ルイージ、下に。あ、びっくりした。いけんのかと思った。もう一回。あと一匹やろ。はい、来た。ふぅー。そしてさっきの金の魚のね。金の魚から出てきたお金をね、大量にかき集めて、ん？アヒルちゃんもいた。これでオッケーかな。うん、オッケーっぽいね。よしよし。じゃあ扉の先に進んでいきます。あ、鍵あった。何？攻撃してくるの？攻撃はし、あああ、貯金箱がまたしても。よいしょ。あれ、そんなに入ってなかったかね。あれ、何君普通にいるの？なんか他にも、他に、びっくりした。なんでそんなところから出てきた？いいよ。何これ？これめっちゃなんかありそうじゃない？え、何もない。すごく何かありそうだけど。これはあれかな？二人がかりってやつかな？え、違うの？え、違うの？え、ちょっと待って、どうやるの？ん？ちょ、なんかネズミいっぱいいるんですけど。痛い。どこ行った？
へい。え、あの、どうやってゲットするんすか、あれ。あ、普通に？あ、なんか出てきた。こいつらも吸い込むやつやな。あれ？鍵がうさぎ、尻尾が鍵。かわいいけど。かわいいけど、どっか行った。30分で収めれそうにないので、この辺で一旦やめとこうかな。じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。